1461795星雲の惑星が今日もリズムに乗って流れ始める。僕は本当にダメだからあの宇宙に逃げよう。すぐに帰らなきゃダメなのに書き置きも残すよ。夜中に出るよ。未来の僕によろしくね。手のひら中に浮かんでたよ。隠してよ僕の想いも全て吸い込まれてしまえよ。なんで嫌なことばっか壊してよ。頭もなすって今日は変わらずに回ら一か八かでダメになっていろいろ失って担ぎ込まれたロケットに乗って秒読み始まって